たった2つのポイントで綺麗な遅れ毛が出せます。どうも皆さんこんにちは、渡辺です。今日はですね、遅れ毛の出し方について紹介します。前髪がある方でもない方でも、どんなパターンでも通用する方法になりますので、遅れ毛でいつもお困りの方、ぜひ参考にしてみてください。まずは失敗例からやります。この結んだ状態で遅れ毛を出していきます。最初にこめかみの部分を1センチ束で、もみあげの部分を 0.5 ぐらいで下ろします。で、最後耳後ろを1センチ束で下ろします。こうしちゃうとこんな風になりませんかね。1センチ束で下ろしたつもりが結構な毛束で落ちてくる。なおかつ結んでるんで違う毛束が出てきて、こういう風に汚くなっちゃう。こういう風な失敗になる恐れがあります。次に綺麗な遅れ毛の出し方をやっていきます。まず髪の毛をね、もう結んでない状態、下ろしてる状態で、このこめかみの部分ですね。で、ここ下ろす時にこの毛束を例えば下ろして、自分の前髪がある方は前髪とこのサイドの幅が少し隠れるぐらいの量、だいたい1センチぐらいで下ろしてあげるのがポイントです。で、この場合だとだいたいこの辺りぐらいで1センチ束で綺麗に下ろします。で、この時に毛羽立ちがね、汚かったりとかしたら何度でも取り直して、自分の納得できる幅で遅れ毛を下ろしてください。残りの毛束ね、これを下ろしたら残りの毛束は反対側の手で押さえておくのもポイントです。で、もみあげのところが大体 0.5 センチぐらいだとバランスが結構綺麗かなと思いますので、そのぐらいの毛束で下ろします。で、こんな感じで、この時にでも気をつけるのが、毛羽立ちがね、あんまり出てないように、細かい毛がないようにしながら下ろしていくのがポイントです。最後に耳後ろの部分ですね。耳後ろの部分はだいたい1センチ束で下ろします。で、この時も同様で、細かい毛羽立ちがね、出てこないように綺麗に慎重に下ろしてください。だいたいこれぐらいの幅で下ろします。この時にね、やっぱ毛羽立ちが出てきてしまう方は、しっかりとスタイリング剤をつけるのもポイントになりますので、まず一番最初にやる時にスタイリング剤もつけてください。で、遅れ毛を下ろしたら、この髪の毛を引っ張らないように慎重にまとめていきます。で、後ろでコンで結んだり、まあ、この時にね、ポニーテールだったりとかお団子だったりとか、好きなヘアスタイルでアレンジしていただければ大丈夫ですので、今回は簡単にちょっとポニーテールで結んでおきます。そうすると毛羽立ちも綺麗で、この毛束の量もしっかりとね、自分が狙った量を下ろせて綺麗に遅れ毛ができます。じゃあこの状態で最後にアイロンで遅れ毛を巻いていきます。遅れ毛はストレートアイロンとかの方がやりやすいかなと思いますので、ストレートアイロンで100度ぐらいでやっちゃいます。で、まず顔周りのところを、毛先を外に1回転、外羽に巻きます。で、この中間のこの辺りですね、を内に軽く入れる。そうするとこういう風に S 字のカールができます。で、もみあげの部分は毛先を外に1回転、こんな感じで OK です。で、最後耳後ろの部分ですね、これも毛先を外に1回転、こんな感じで巻きます。巻き終わった状態なんですけど、この状態で少しね、毛束をなんか2等分ぐらいで割いてあげると、よりね、こなれ感というかルーズ感が出てくれます。で、前から見た時にちょっとね、立体感が出るようにやってあげるとおしゃれに仕上がります。はい、ということで、遅れ毛の出し方について紹介しました。ポイントなのは、まずはスタイリング剤をしっかりとつける。で、出す束なんですけど、こめかみの部分はだいたい1センチ束で、もみあげの部分は 0.5、耳後ろの部分は1センチ束っていう感じで、下ろしてあげるとバランスは綺麗です。特に顔周りの部分に関しては、多分前髪のある方だったりとかね、この幅が結構気になるっていう方もいらっしゃるので、そこをね、ちょっと隠すように毛束を下ろしてあげるのがベストです。
長さなんですけど、ちょっと顎よりもね、少し長めの毛束ぐらいで出してあげて、でそこをコテだったりとかね、今回はストレートアイロンで巻いたんですけど、巻いてあげるとベストの長さになります。なので遅れ毛が欲しい方に関してはそのぐらいの長さに美容師さんにカットしてもらってやってあげるとかなりね形が綺麗になりますので、ぜひ遅れ毛でねお悩みの方参考にしてみてください。これからもね一生懸命作っていきますので、この動画が良かったりとかしたらチャンネル登録と、あとグッドボタンもよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。